ちょっと乾杯させて。ちょっと、ビートルズの曲なんですけども、ちょっとバレエドラマにアレンジしてやってみました。聴いてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。じゃあラストの曲です。ラスト最後もオリジナルでいきます。よろしくお願いします。